ということで、本日も結構雨がひどいです。なんかね、あの午前中というか昼頃なんか豪雨警報みたいなの発令されたんですけど、で結構降ったんですが、夜になって、まあ、一応収まってはない、小降りになってきたっていう、感じですね。はい、はい、まあ、23度ってことで気温自体はあの低いんですけど、湿度がすごく高いんですごい暑く感じます。ほら、夜中 90% いく感じですね。今は 60% ぐらいのもうしんどいんですけど、 90% だとかね、あのエアコン止められないかな。夜も 90% 超えますね、夜、1時とかに。はい、で、明日明後日はもう雨で、あと当分違うの、これ雷ですね。雷だ。うん、雨とか雷とかが当分続く感じで、だいぶ天気は悪いですね。8月に入るんですが、夏らしい天気じゃないと。あの晴れ、青空をね最近見ないんで、はい、気温自体はねそんな高くないらしいんですけど、あーでも来週はまた27度、8度、30度ぐらいになるのかなっていうことは、そのぐらいになってきますね。で、あの8月1日からあの長期休業、夏季休業に入るんですが、まあ、30日の木曜日ですが、あと2日でね休みに入る感じ。うん、あ、この前行けなかったんでリベンジします。行きますか。はい、行きましょう。とりあえず若松に行きます。塩ラーメン食います。塩ラーメンですか。塩ラーメンです。あれはね、大豚を、この前がね、売り切れで大ラーメンしか食べなかったんで、大豚をね食べたいと思います。ということで今向かってます。並んでるか。あ、結構いないんじゃない。あ、でももう空いてるね。空いてるね。久しぶり。久しぶりでもないか、先週あったもんな。あ、やってる。オッケー。5、6人ダメ、全然少ない方だよ。じゃあ行きましょう。久しぶりに二郎です。5分で行けばよかったのに。じゃあ次回はお豚にしよう。はい、俺はまた来ないのね。でかいから時間かかんない。はい、俺こっち通ってっから。面白いな、なんかこの絵。二人で。面白いな。面白い人たちです。初めての二郎。はい、すげえなこれ。こんな感じです。これはやばい、これはやばい。さあどうぞ。うまい。やっぱ違うべ、そこら辺のと。じゃあこれ食べたいと思います。やばいな本当に。やば、つうか重っ。やばい、密度がやばい。
しょぼく感じるべ、それも。この麺がさ、独特だよね。わかる？今度はいけるね、これ。こんだけ、あの山がなくなりました。はい、やっぱうまいわ。普通に満足しました。大丈夫ですか、立川さん。はい、もう余裕だった。今回多く見えたけど余裕だったね。小ラーメンの人より早いっていう。余裕でした。余裕で食べました。誰かが小ラーメン手こずってましたけど、俺は余裕でしたということです。はい、余裕だったな。まあそうだけどな。また休業入ったらね、また週一で来たいと思います。ということで、はい、ジローでした。ではまた。一気ですか。おお、一気しました。すごい。ああ。今だったっすよ。じゃあ今度は大豚全回しまして頑張ってくださいね。ああ、ダメですね。あ、ちゃんと動画で宣言してください。いや、ダメですね。あ、キングスがやります。やめろって。キングスやります。ここ俺も見て煽ってたんで。やりましょう。やります。やめ、言ってねえよ。いや、やりましょう。次回、いや、いや、来週はキングスのここの恋、来週はこの人、大豚の全マシマシ。いや、そうでしょ、こいつはショーのイメージでしょ。いや、俺はちょっとね、俺は一平で食ってくんで。こいつは絶対ショーはいけたって。いけたよ。いけたよ、あれは。いけた。いや、いけたけど、あれ以上食えたって。だよ、ニンニクは。ということで、ジロー行ってちょっと帰ってきたとこなんですけど、今回ね、結構行けましたね。なんか全マシマシ、前頼んだ時よりも結構量多いように感じたけど、全然行けた。ということで今ちょっとこのコーヒーでちょっとニンニク臭が取れるか、明日一日まだ学校あるんで、これでニンニク臭が取れればね、自分では分かんないと思うけど相当臭いと思うんで、もうちょっと今コーヒーでなんとか匂いが取れるかなと、勝手なあれで飲んでます。というよりこれ自分が作った建築模型なんですけど、これすごくないですか。学校で作ったやつなんですけど、我ながらいい出来で、ちょっと紹介したかったんですが、そうですね、はい、なんかこのスチレンボードとこのアクリルみたいなのをガラスに使って、まあ切ったりして、この印刷した紙を貼って、その通りに切って貼って、なんかこう装飾とかこういう木植えたりとかして作ったんですけど、自分中まで作ったんですよね。なんかみんななんか外の外装だけで終わってたんですけど、ちょっと内装もね、作ってみましたということで、はい、この何ですか、この今のこのテーブルとかもね、今回作ってみたっていう、台所とか、これ結構これ楽しかったね、作るの。うん、で昨日ちょろっと話したと思うんですけど、今この部屋ですね、この部屋ね、あとね、2日ぐらいで休業に入るんで、その時にね、YouTube 撮影しやすいようにスタジオ風にね、模様替えしようかなと考えてるんですが、今日ちょうど木曜日で、ちょっとね、土日でその模様替えっていうかね、この家具をね、動かしたりする作業をしたいんで、ちょっとね、ガラクタを今のうちから、整理するなり、捨てるなり、しときたいと思います。このベッドのね、今回ね、ベッドこっちに置こうと思ってて、そしてベッドの前にこのソファーを置こうと思うんですけど、そうすると、このベッドの下の収納が使えなくなるんですよね。なので、こっち右側にこういろいろなんか箱とか空き箱とかそういうのが入ってるんで、まあそれは捨てるとして、まあね、いるものといらないものを分けるのと、こっちちょっとね、服がねこんな感じで入ってるんですけど、ここで全部ね、自分服
入れてて、これここの収納が使えなくなるんで、今度こっちのねクローゼットに入れようと思うんですが、クローゼットがなかなか汚いっていう。なので、このベッド下の収納、右側の収納と、このクローゼットを開けて、で、このクローゼットの中に服を入れて、こっちにねベッドを持ってこれるように、まあ、そこ重点的にね、ちょっとあと2日ぐらいかけてゆっくりと、物をね、整理していきたいと思います。ちなみにね、今の部屋の全体像こんな感じ、あんま綺麗じゃない、汚いです。でちょっと一応クローゼットの中を少し、片付けました。でちょっと今から今度ねここにこんな感じでベッド置くことになるんで、ここの扉開かなくなっちゃうんですね。だからこの中使えるように、ここの扉をね今から外したいと思います。ここのねなんかね金具プラスドライバーでプラスドライバーで外して、外していきたいと思います。とりあえず扉を外れて、一応こっちに出てた感じで、中も、結構、きれいにしましたと。ということなので、ちょっとね来週っていうか今週のね、週末までにここら辺のものね整理しといて、ここら辺の家具とか動かせるようにねしときたいと思いますので、ご視聴よろしくお願いします。とりあえず1日目こんぐらい片付けました。はい、まだちょっと汚いですが結構ね物を減らしました。でこのねラックちょっとね外に置いといたんですけど、中にねまた戻して使ってるって感じです。あとこの、右側の中身もだいぶ減った感じ。そしてこのクローゼットの中はこのカラーボックス入れて、ここに服とか収納する予定、服はまだその左側に入っています。はい、机の上もね、だいぶ物が減ってきたんじゃないかなと思います。はい、そんな感じでゴミ袋が一袋出ましたね。明日ちょうどゴミの日なんで出そうと思いますが、結構重い。こんだけね、いらないものがありましたと。これ明日捨てて、また、残りのね、この片付けを頑張っていきたいと思います。